呼びかけの声を聞こう。荒れ地に道を整え、険しい道をならし、狭い道を開け、主私の神は慰めよ。恐れずに告げ知らせよ。主が来られる力を得て来られる。心に向けて語れ、不益の時は満ちて、償いの日々は終わり、恵みがもたらされた。主は空に座し、すべて